本日はですね、リモートで、ゲストをお越しいただきましたレギュラーの内山さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いつもありがとうございます。本当に、こちらこそありがとうございます。今あの内山さんは、全豪オープン会場の近くのホテルに、はい、寝泊まりされていると思うんで、はい、まあ、ちょっとあの、はい、いろいろ複雑な事情とかもあると思いますので、はい、いろいろ聞かせていただきたいなと思います。はい、はい。でメルボルンまで行くのにって結構こう大変だったとは思うんですけど、はい、今回はあのシンガポール経由とかで行かれたんでしたっけ？そうです、シンガポールから、大会側が用意したチャーター便、選手と選手の関係者、はい、もしくは大会の関係者、の方しか、乗っていない飛行機でメルボルンに入って、はい、メルボルンの空港の、チャーター機専用 の, そのターミナルみたいなところに着いて、はい、そこから一般の方とは違うルートで、はい、国に入ったという形ですね。すごい大変でしたね。それは、はい、トランジットがなんか7時間か8時間あったんでしたっけ？そうですね、7時間半ぐらいありましたね。なんかその、はい、あるどこかのそのゲートのシンガポール空港のあるゲートの前の普通の椅子とかソファーあるところで7時間半ぐらい待ってたので、もうみんな疲れて最後の方みんなぐったりでしたね。マジっすか？はい。あの飛行機はじゃあ西岡さんとご一緒だったんでしたっけ？なんか写真が上がったと思うんですけど。はいはいはい、日本から出発の選手はみんな、同じ飛行機でしたね。東京から、はい、もう一緒でした。なるほどですね。ちなみに今あの、まあ、実際にそちら疲れてメルボルン の, あの気候とかはどうですか？全然何も感じられてないですね。もう部屋にはもう何十時間いらっしゃるんですか？ですね、メルボルン着いて、はい、ホテルの部屋にすぐチェックインしてからまだ一歩も部屋の外にも出れてないので、はい、かれこれも、多分72時間以上は部屋にいますね。まあそのコロナ80時間ぐらいですね。もうコロナ関係で、まあ、外に出れないっていう形ですもんね。はい。その他の人も部屋には入ってこれないんですか？それは入れないです。で、うん、本当に部屋のドアを開けるのが1日の中で、うん、はい、まあ、毎日3食食事こうビニールバッグに入った、紙袋に入った食事が3食部屋の前に、はい、置かれるんですけど、はい、それを取るときと、うん、あの検査 PCR 検査の時しか部屋のドアを開けられないっていう状況です。えー、でもそれも開けたらすぐ閉めないとみたいな。ご飯取るとか。結構きついですね。はい。PCR はどれぐらいの頻度でやるんですか？今日が、4日目ですね。4日目なんですけど、はい、2回やりました。着いた日と、うん、その3日目ですね。初日と3日目、1日空けて やりましたね。じゃあまあで今日4日目でなんかあの唾液の検査だけはやりました。なので検査としては 3回やってますね。なかなかそれもハードですね。ちなみにその、まあ、70時間以上部屋にいて、あのトレーニングとかってやられたりはしてるんですか？やっぱその体がなまるからとか。いや、もう部屋の中でできることをやってますね。体幹トレーニングとか、うん、ストレッチとか、はい、まあ、あとは何ていうんですかね、こうフットワークみたいなトレーニング。もう部屋の中のこう本当に限られた本当にスペースの中でしかできないので、はい、例えば縄跳びとかも持ってるんですけど縄跳びもできないし、はい、もちろん走ることもできないしっていうので。そうですよね。もう、はい、何かその時思いついたことでできることなんかいろいろやってる感じですね。ちなみにあのメンタル的にはどうですか？メンタル面は。いや、もうそろそろちょっと外出たいなっていう。結構、はい、
もう本当に人とも会ってないんで、電話じゃないと人と喋らない状況なんで。そうですよね。はい。実際に今日本当は練習があるはずだったんですけど、まあいろいろコロナ関係があって練習がキャンセルになっちゃったっていう感じですよね。はい。はい。はい、そうです。もうおそらく着いて3日目ぐらいから練習できるだろうなと思ってたんですけど、はい、まあ他のフライトからやっぱり陽性者とかが出てしまってる影響で少し遅れてしまってるようなので、うん、まあ選手みんなこう、まあタイミングによって例えば今日とかだったり夕方からは少し練習してるみたいなので、はい、まあ僕の場合今日昼間日中練習が割り当てられてたので、はい、夕方スタートの場合だと今日はできなかったんですけど、まあ、少しこうその日その日でなんか、うん、臨機応変に応変に対応しなきゃいけないかなっていう感じですね。なるほど。じゃあ明日できるチャンスも全然あるっていうような感じですね。そう願ってます。なんか今日皆さんあれですね、土井さんとか行こうとしたら直前でキャンセルになっちゃったとか、はい。そうなんですよ。やっぱ部屋自分で出ちゃダメなんで、はい、大会の関係者の方が、まあ、迎えに来るんですね、部屋まで、うん、なんですけど、その時間になっても来ないから、あれあれあれみたいな。どうなってんだろうみたいな。きついですね、それ。じゃあしかも会場にホテルから会場に車で移動して、はい、移動してすぐ練習の時間が2時間しかないんですけど、うん、その2時間がもう着いてすぐ2時間始まるので、はい、ウォームアップとかもある程度できることは部屋で済ましておかなきゃいけないので、あーなるほど。多分、はい、みんな部屋で準備万端な状態で、はい、あれ誰も来ないみたいな感じだと。いやーなかなかもう本当に臨機応変さというかそういう力がすごい大事になってきますね。本当に大事ですね、うん。まあ、その今までの当たり前が当たり前じゃないっていうのを、もうが平気にならないといけないなっていう感じですね。なんか今日その練習する際この練習相手と決まっていたみたいなのってあったりするんですか？この人でやる予定は最初の1週間はずっと同じ相手としか練習できないっていう話だったので。ああ、そうなんですね。はい、まあ、自分ともう一人のパートナー、練習パートナー、はい、と1週間練習して、この2人ともう一個別のパートナー2つのペアの、はい、2週目はこの2ペアがくっついてこの4人で練習するみたいな。はあ、なるほど。はい、なのでもうその同じメンバーとしか練習が最初の2週間はできないっていうのが決まってたので、はい、練習相手はもう決まってました。なるほど。じゃあ内山さんは本当に1回も全豪オープンの会場に足をまだ今年は入れてないという形ですね、はい。なるほど。これ、まあ、変な話、大会はもしかしたらちょっとずれたりとかなんかいろいろ起きそうですよね。いや、何が起きても不思議ではないとは思うんですけれど、うん、ただもう本当にね、例年の全豪オープンの準備とは比較にならないほど多分大変な、本当に何倍も大変準備をしてると思うので、うん、大会側が持つのかな、それでっていう心配もありますけど。そうですよね、うん、なるほど。内山さんは一応その全豪の前の週からの大会に出場ですよね。はい、はい、そうですね。そこから会場はまあメルボルンでやる大会、メルボルンで、はいはい、でそこから全豪にやると。はい、そうですね、はい、一つ前哨戦をプレーして、はい、ATP250 のメルボルン1っていう方にでプレーをして、はい、それで全豪オープンですね、2月の8日から。はい、もう内山さんにとってはもうまずはグランドスラム初勝利をシングルスで狙いたいですよね。そうですね、はい、そうですね。去年まあ、3つ3大会プレーして勝てなかったので今年こそはと思ってます。去年の全豪ですと内山さんがちょっと怪我がまだ完全復帰してない状態でやられてました。はい、そうですね、まあ、怪我明けで、まあ、自分としてはそれなりに戻ってるかなと思ったんですけれど、試合になるとやっぱりどうしても足がついてこない場面が多かったので、結構まあ全豪としてはなんかこう不完全燃焼の思いしか
ないので年越しソファーっていう思いはありますね。なるほど、ありがとうございます。まあ、実際にこんな現地からの、貴重な、コメントをいただいてるんですけど、ちょっとですね、内山さんにちょっと今回お願いがあってですね、はい、僕のわがままで、はい、チャンネルの、まあ、選手とのコラボをした時の定番は選手のラケットバッグの中を、まあ、見せてくださいというコーナーが、まあ、内山さんも受けたことあると思うんですけど、僕が一回忘れたやつですね、バッグを。あ、そうです、そうです、そうです。それで家行かせてもらうっていう特権を得たあの企画なんですけど、はい、まあ、今内山さん現地に行かれて、もちろんラケットバッグはあると思うんですけど、はい、実際さ、遠征に行ってる時って他のバッグとかもあるじゃないですか。あります、あります、はい、ありますよね。で、はい、めっちゃわわわなんですけど、まあ、ラケットバッグもちょっと見たいし、その遠征用の普段見れないようなバッグの中も今回見せていただけないかなと思いまして。はい、大丈夫ですよ。いいですか？だってこれ断れないですよね。いや、もうダメだったら断ってもいいんですけど、でもこれ間違いなくテニスファンはみんなどんなの持ってってるんだろうとか気になってるんで、はい、はい、それじゃあお願いします。じゃあ OK です、はい、ありがとうございます。じゃあ早速、ね、お願いします。はいはい、はい、じゃあバックから行ったらいいですかね。そうですね、ちょっとバックから行きたいですね。はい、僕結構いきますね。はい、じゃあ行きます。まず、はい、まあ今回はい、遠征が長いのとやっぱ隔離があるので、結構食事とか自分で持っていけるものを持っていこうと思ってまして、はい、まあこっちかな。すっごい入ってますね。うわー、まあお米とか、はい、あとはまあスープとかですね。うーん、あとはこの辺はなんかこう湯煎して食べれるお肉系のやつとか。すごっ。まあ缶詰のお肉とか、はい、あ、おせんべいもあります。おー、素晴らしい。あとカレーとかハヤシライスもありながら。すごっ。はい、まあこういったいろいろ持ってきた、うん、ふりかけとか、もうご飯ですよとかもありますか。まあ、牛丼とかもあります。すごっ。コロナ禍の遠征になってやっぱ一番変わったのはここですね。この食料っていうのも一番増えましたね。あ、今までの遠征では外に旅に行くっていうのが結構楽しみの一つであったんですけど、はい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 、まあ、この辺にマスクとか結構入ってますね。あ、ほんとだ、マスクめっちゃ入ってますね。パプリとか、すごっ。まあ、あとはこれは僕も中見てないんですけど、はい、アディダスの方に頼まれたベンちゃんのウェアです。あ、そうなんですか。持ってって持ってってって言われて。じゃあこれをベンさんに渡すんですね、枕くん。まだ渡せてないです。はい、そうですよね。まあ普通の DVD とか、まあ、あとこれはあれですね、湯煎、こうお湯とか温められない時に、はい、こうケトルとかがない部屋とかでこうお湯を温めたりするのに使うトラベルクッカーとか。すごっ。はい、で、まあ、次こっちのバッグは、はい、まあ、ここはまあ大体衣類ですね、こう、うん、まあ、試合のウェアとか、はいはいはい、まあ、あとシューズとか、これシューズとか、はいはいはい、まあ、リストバンド、バンダナとか。結構入ってますね、大量に。帽子も、はい、はい、まあこんな感じで一つワンサイド入ってて、はい、こっちが、まあ、サプリメントと、はい、ストリングとかグリップテープとか。それストリングとかってどれぐらいの量あるんですか、それ。多分今回は、はい、70針分ぐらい持ってきてるかもしれないです。普段ってでもどれぐらい持たれてるんですか。そんなに持ってくるんですか。遠征の時は、
大体まあ1週間につき15針ぐらいのイメージですね。あ、そんな持ってくんですね、はい、なので今回5周とかあるんで60針、はい、プラスまあグランドスラム5セットマッチなんで、はい、まあ、プラスアルファみたいな感じですね。すごい、めちゃくちゃある。あとはあのあれですね、あのなんだお風呂に入れる入浴剤、こう炭酸の入浴剤みたいな、はい、へえ、まあ、この辺はちょっとゼリーとかです、ね、ゼリーとか、はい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 、ゼリーとか、はい、まあ、プロテインもあります。ああ、いつもの内山さん持ち歩かれてるやつですね。そうです、はい、プロテイン、へえ、こんな感じですね。もう、まあ、あとはこうやってテニスバッグがあって、はい、まあ、あとはこれストレッチポール、はい、こっち自分で持ってきたんですけど、はい、これ大会側からオーストラリアオープンって書いたやつがプレゼントされて、はい、おお素晴らしい、はい、2つになりました。素晴らしいですね。はい、すみません、あのラケットバッグとかってなんか以前とお変わりある部分ありますか？そんなないですか？あ、見せられるかな今日。なんかまずいものあったらあのいや、これはチューブとかですね、こうトレーニングとかウォームアップで使うものが入ってます、はい、まあ、あとはボールですね。ボール、おー、あのなんか普段は、うん、あの練習会場とかでもらうんですけど、はい、今回はあの多分隔離期間は練習のデスクとかないんで、多分あの選手の部屋にこうやってボールを最初から置いてあって、すごっこれ持って行ってくださいっていう意味だと思うんですよね、自分で。はい、で、まあ、グリップテープとか、グリップテープとか、まあ、サプリ、はい、日焼け止め、僕、こう見えてもちゃんと塗ってるんですよ。あ、内山さん、俺、全然塗ってないと思ってました。塗ってこれです。あ、塗ってもそんな黒くなっちゃうんだ、やっぱり。はい、あとは、まあ、ここ辺はラケット。うん、今回は、はい今回6本です。6本で、はい、部屋にあのカバンに今4本しか入ってないですけど、部屋にここにあの2本、はい、毎日6本使わないんで。そうですよね、はい、ま、この辺は衣類とかはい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 、こういう感じですね、バッグの中は。素晴らしいですね、はい、何か、うん、他にこう部屋でお見せできるものとかってあったりします？まあ、靴あ、その赤いのって内山さんがなんかあのインスタでどの色持ってこっかなみたいに言ってましたよ。そうなんですよ、はい、一番なんかピンクが一番なんか、うん、あの票が多かったんでピンク持ってきました。めっちゃなんかいい色ですねそれ。はい、めっちゃ目立ちますね多分これ真夜中でもあの大丈夫です、光るんで多分なるほど、なかなか外には出れないけどはい、まあ、あとこれはこの間最近手に入れたらなんか、うん、あれですね、あの何ですか、マッサージ用の、はいはいはい、こう振動がこうやって、おおすごっ、こうどんなのあんの遠征とかで、はいはい、まあトレーナーさんとかいたらいいんですけど、いない時とかにこう自分でも軽くマッサージみたいにできるようにっていうので、はいはい、手に入れました。いいですね、はい、まあ、あとは、あ、これですね、一番。炊飯器持ってったんですか？はい、すごっ。今回、遠征で初めて持っていきました。それって機内に持っていくときってどうするんですか？それは、もう手持ち。あ、もう手持ちでやじゃないです。もう預けました。あの壊れ物の注意で。はい。結構でかいのに。はい。そっか、だからさっきあんなご飯ですよとか、あの、そうです、そうです。カレー系のやつがたくさんあったんですね。はい、すごっ、ありがとうございます。あとはこんな感じ、ヘッドホン、イヤホン、パソコン、携帯、ゲームみたいな、ゲーム、暇つぶし用のゲームですね。ゲーム何やってそんなに、今桃鉄ですね。桃鉄、
はい。なるほど、いいですね。はい。え、なんかゲームとかって、あの他の同じホテルで他にいる選手となんかやり取りとかしてやったりするんですか？そうですね、こっち来てからまずあの錦織くんと西岡とやりました。あ、マジですか？はい、みんな暇してるんで。やっぱみんなオンラインでつなげて、はい、時間があるんですね。はい、内山さん、すいません、いろいろ見せていただいて、まずありがとうございます。いえいえ、もう貴重な、たくさんバッグの中見せていただいたんで、はい、なんかあんまやったことないことをこのワッキーチャンネルでいつもやるっていうあれですね、僕のこう丸裸にされてる感がいや、なんか多分あのいつも僕企画とかあの思いつきとかでパッてやったりするんですけど、まあ、いろいろその選手にオファーした時も、はい、こう予定が合わないといろいろなんですけど、はい、基本内山さんがもうオールオッケーをいつもいただくんでまああの基本的に第1号は内山さんのケースが多いですし、あ、もうどんどん使ってください。ありがとうございます。これちょっとあの他の選手もあの同じホテルで他の選手もあり得る企画、はい、そうですね、はい、あの内山選手やったよって言って話振ってもらえればちょっとね、土井さんとか日比野さんに声かけてみようかなと思ってるんで。あ、いいっすね。はい、2人とも同じフライトで来て、多分同じく多分時間を持て余してると思うので。ですよね。はい、あとはもう僕の交渉次第になってくると思うんでいや、内山さん今日あの長い時間ありがとうございます本当に。ちょっと、はい、ありがとうございます。最後に、まああの、ド定番ですけど、まあ、全豪オープンとかその前哨戦とか、このオーストラリアの大会向けでの意気込みをお願いしていいですか？はい、まあ、コロナ禍の、全豪オープンで、あの、まあ、今まで通りになかなか調整ができないところも、出てくるとは思うんですけど、まあ、その分こう日本で、オフシーズンいい練習とトレーニングができて、今シーズンに向けての準備はバッチリしてきたつもりなので、今シーズンは、まあ、全豪オープンでまずあのグランドスラム初勝利を、本戦での初勝利は、まずできるように頑張ります。でその今シーズンの、いいスタートとなるような、オーストラリアでの2大会になるように頑張りたいと思います。ありがとうございます。では、本日の、リモートのゲスト内山選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ内山さん、これ